こんにちは、岩野彩音です。普段は大阪ビマージで活動しています。最近は、美少女甲子園で3位をいただきました。ありがとうございます。普段は肉茶でライバーしてます。ツイッターとインスタもやってるんで、よかったら岩野のツイッターとインスタチェックしてください。概要欄に貼ってます。お願いします。今日は中津駅周辺での雨でも濡れないいいとこだらけのスポットをたくさん紹介するので、よかったら最後まで見てください。